水入ったとこれ。入れてる？いや、閉まってんな。これは何なんだ一体。またこれ。うわ、家から持ってよかったな。いやブレーキやな。オイルが漏れたんだよね。整理せんやな。こっから漏れてる？こっから漏れてたんだ。なんかオイルっぽいね。あ、閉まってねえや。よっしゃ。なんかね。なんか粉があるぞ。やばくね？よし。あれだけ使うか。
Yes, sir. よし。よし、これ腰変わればいいだろう。買ってこねえか。空っぽ。みんな緩いな。ちょっとまずいぞこれ。あ、入ったな。落ちました。抜けたーい。いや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 。ゆきゆき。よし、まだグリスが残っていいんですか。オッケー。よし。
もう大丈夫。もう少しだけ。ダメだ。ダメだこれ。よし。よし。オッケー。釣れているじゃん。これこれ。これっすよこれ。まだ全然余裕だな。さあこれはクリスマ塗っとかにいかんのか。脱ぎすぎたかもしれないけれど、まあいいか。これは動かないんだからだって。よし。よし。これで準備 OK。OK みたいに。あら、あ、こっちか。もうやばいやばい、ここから出てるわ。よし。
さあ今度は稲抜きだ。うわいっぱい入れないと。あんまり減ってないな。よし。よし、カキカキになったぞ。これでいいだろう。びちょびちょになっちゃった。塗装をはけるぞ。剥ぎまくりになったですよ、ほら。よし。オッケー。切れたんだよね。困っちゃうなあ。ほれよし、これでいいかな。バッチリやんねん。よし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 。よし、しっかりしまった。よし。ああ、めちゃくちゃこぼしちゃった。よし、オッケー。